ボンジュール、合同会社ディエのディエ小杖です。はい、ディエチューナダです。私たちの会社の理念は、古きを訪ね、新しきを知る。古い建物を再利用し、地域、地球、未来につなげると考えております。これからも頑張っていくのでよろしくお願いします。